都の城の地域活性化のために松枝豊子先生に教えていただいて、フラメンコスタジオで楽しく踊っております。
都の城の地域活性化のために松枝豊子先生に教えていただいて、フラメンコスタジオで楽しく踊っております。